フィリピン人のですね、フィリピン人のコンサルでダバオに住みたいっていう人からのご相談ですね。住むところ、まあ、ダバオで避ける場所ですね。まあ、ダバオに住むなら避けたい場所ってことですね。まあ、この辺について、ご質問いただいてるんですけども、まあ、ダバオに限らずですね、やはりスコーターエリアって言われる、いわゆるですね、現地人しかいないようなところっていうのを避けた方がいいかなと思います。まあ、やはりですね、日本人目立ってトラブル、まあ、あとお金を未だに持ってると思われたりするので、まあ、やっぱりですね、ホールドアッパーとか、まあ、ダバオ、デュテルテさんのおかげで安全になったダバオとはいえですね、まだまだ、厳しいのかなというとこ、そういう場所はもちろんありますので、まあ、これはフィリピン、ダバオ、もっと言えばフィリピンだけに限らずですね、どの国でもあるってことなので、まあ、ローカルエリアに行かない。まあ、観光地なんかは、治安維持に力を入れてるってことで、まあ、なるべくですね、外国人の多いところでコンドミニアムでゆっくり住むのがいいかなと。